皆さんこんにちは、ブラザー投資の伊藤です。今日は1月の28日土曜日です。今日皆様にお話しするお話、月足差し込み要線、予告の週足の窓埋めなるというお話です。順を追ってご説明させていただきたいと思います。まず月足の差し込み要線、差し込みというのは陰線に対して下から要線が差し込むことを言うんですけども、差し込みが2本入っております。9月の時に差し込み要線が11月と要線だったんですけど、これが大きく差し込んでいる。1月はあと2日立ち合い残しておりますけど、まあほぼ間違いなく要線でありますから、これも9月の時同様下から要線が差し込んでいるということになります。差し込みというのはだいたい2本以上あると回転換するというものですので、目先は回転換しているということになるわけです。そして注目すべきはこの9月の高値が 28,659 だったんですけど、これを2ヶ月かけて抜けなかったと。今回この12月の高値 28,423 なんですけど、ここを抜くか抜かないかっていうのが大きなポイントではないかと思います。週足の上の窓を埋める、これは前回今まで 3,795 円以降週足は窓は何回も開いてるけれども全部埋めてきたんで埋めんではないかっていう予測を前回の YouTube でさせていただきました。16週サイクルで安値応答週から上がっております。ここで9週上げてここで8週上げております。三角持ちを入れれば8週よりも少ない7週上げとか6週上げというのが一つ考えられる弱気な見方ですけども、それでも結構戻しはあるのではないかと思います。とりあえずこの週足の窓を埋めたってことは、大きいと思います。三角持ち合い、これは三角持ち合い、強気に取った三角持ち合いと弱気に取った三角持ち合いと2通りあります。起点をここに取りますと ABCDE で三角持ち合い完成して上に行く、この29,222を抜くような波動になるというのが強気の見方です。弱気の見方は24,681円から上下値狭める三角持ち合いが今最終波が形成されてるんで、28,502は今回の戻しは抜けませんよというのが弱気な方の三角持ち合いの見立てです。では日足で今度は見ていただきましょう。日足、同じような波型が少しずつ形を変えて何回も現れることをフラクタルと言いますけども、この ABC の下げ方、 ABC の下げ方似てます。そしてこの戻しも似てます。この戻しも似るだろうというふうに考えられます。日柄で私が注目しているのはこのここからここの天井の高値が21日かかりましたんで、21日上げっていうのは一つ考えられます。25,661 円から21日上げとなりますと、これは2月の2日になります。この2番底のところから21日上げとなりますと、これはもう少し日柄ありまして2月の13日まで高いということになります。先ほどの週足で三角持ち合いであっても6週から7週上げが考えられるのではないかということになりますと、その長い方の波動も一つ考えておかなくてはならないと思います。ここからの波動を見ますと1000円上げて500円下げて1000円上げて、まあこのパターンが一緒ならば500円下げてまた1000円上げるようなパターンではないかと思います。なお次の詳しい見通しについてはまた YouTube で明らかにしたいと思います。皆様今日もご視聴ありがとうございました。